2004년 가을 시바사키의 집에 모인 두 가족이 새로운 식구를 기다리고 있습니다. 2ヶ月の男の子だ。名前はみんなを守るマロ。 카와스미의 딸 히마리는 마루가 마음에 들어 같이 자고 싶다고 하는데 시바사키는 흔쾌히 허락을 해줍니다. ねえねえお母さん、千葉さんがね、今度ひまり一人で泊まりに来なさいって。やったー。最近恋人ができたらしいのよ。それでお父さんますます 장녀 요코는 최근 남자친구가 생겼는데 아빠인 시바사키는 마음에 들어하지 않는 눈치입니다. 카와스미는 과거 범죄를 저질렀다가 시바사키를 만나 개과천선해서 경찰이 된 케이스로 시바사키에게 감사한 마음을 항상 지니고 있었죠. 비가 억수로 쏟아지는 밤, 살인사건 현장에 도착한 카와스미. 현장에 도착한 카와스미는 숨쉬는 게 어려울 정도로 고통스러워하는데요. 피해자가 바로 은인 시바사키의 장녀 요코였기 때문이었죠. 傷はその一箇所だけでした。すまん、家族だけにしてくれないか。犯人は必ず捕まえます。 요코의 얼굴을 보자마자 참았던 눈물이 터져버립니다. 現場へ戻ります。 양날의 도끼 리뷰 시작합니다. 범인을 잡겠다는 카와스미의 약속이 무색하게 15년의 시간이 흘러버립니다. 新聞の配達員から異臭がすると通報がありまして。 고독사 현장에 도착한 카와스미. せーの。おい、勤務中だぞ。ああ、お母さんから聞いた。ひまりにとって大事な日なんだから。 딸 히마리가 카와스미에게 중요한 약속을 잊지 말라고 신신당부하는데요. 오랜만에 시바사키의 집에 방문한 카와스미를 환하게 웃는 얼굴로 맞이해줍니다. すみ、本当に久しぶりだな。今日なんか緊張してるな。 둘째 딸 와카나도 고인이 된 걸로 보이는데요. どうした？いや두 딸을 먼저 보낸 시바사키에게 자신의 딸 히마리의 결혼 이야기를 꺼내기가 어려웠던 카와스미. かなちゃんもいなくなっちゃうって。 장녀인 요코가 죽고 나서 얼마 뒤 백혈병에 걸려 죽게 된 차녀 와카나. 難しい病気にかかっちゃったんだ。 히마리의 남자친구를 처음 보는 자리. はじめまして。 카와스미는 남자친구 검증을 시작하는데요. 君は本気でうちの娘と結婚する気あるのか。その覚悟を聞かせてもらおうか。すでに職場の上司には結婚を前提にお付き合いしている旨報告済みです。去年巡査部長になりまして捜査一課へ配置換えになりました。 그러던 중 15년 전 바로 그 사건이 재수사가 된다는 소식을 듣게 됩니다. 聞かれてますか？再捜査。 재수사를 지휘하는 건 카와스미의 동기 카즈노였죠. 女性保育士殺人事件の再捜査を担当することになりました。 범인을 잡을 수 있는 마지막 기회를 얻게 되는데요. 皆さんおはようございます。専従捜査班の沢木美織です。事件をこのまま迷宮入りさせないために今一度所轄の皆さんの力が必要です。担当されましたよね。 당시 사건을 담당했던 카와스미도 수사에 협력을 하게 됩니다. 保育士だった柴崎陽子さんはこの日職場の保育園を7時半には出ている。つまり彼女は帰宅した直後に殺害された。犯人らしき人物の指紋は出なかった。 유일한 목격자는 당시 같은 아파트에 살고 있던 대학생이었는데요. 대학생의 증언을 통해 몽타주가 만들어졌고 낙타를 닮았다고 해서 통칭 낙타남이라고 불리고 있었죠. それで通称ラクダ男。現場から採取された血液は全て被害者のものと鑑定された。ではなぜ表にまで陽子さんの血痕が残ったのか。 현장에 도착한 두 사람은 의문점들을 짚으며 수사를 진행합니다. あの人決して諦めてない。柴さんは今日もどこかを歩いてるはずだ。 15년의 시간이 흘렀지만 시바사키는 범인 잡는 걸 절대 그만둘 수 없었죠. 요코를 처음 발견한 아오이 야마를 찾아간 시바사키. 毎月花を備えてくれてるのは君だろ。あやもくんは当時陽子のアパートがある地区の巡回担当だったろ。 15년 만에 갑자기 재수사를 결정하게 된 이유가 밝혀지는데요. 手柄を横取りする気はない。実はストーカーの線が浮上したんです。 현장 근처를 탐문하던 카지노가 결정적인 증언을 입수했기 때문이었죠. 何度も聞き込みしたはずだぞ。いつ頃だったかしらね。 사건 당일 스토커를 피해 할머니 집에 잠시 몸을 숨겼던 요코. 할머니는 당시 순찰하던 아오야마에게 이 사실을 털어놨다고 이야기하는데요. 事実ならその警察官が報告を上げたはずですよね。もしもし。再捜査が始まった。おい、聞いてるのか。死ぬまで黙っていろ。隠し通せ。
お前は私の言う通りにしてればいいんだ。分かってるな。 누군가의 지시를 받아 15년간 사실을 감췄던 아오야마. これまでずっと黙っておりました陽子さんを見殺しにしたのです 다음날 카와스미는 어떻게 된 일인지 물어보기 위해 아오야마를 찾아갔다가 스스로 목숨을 끊는 아오야마를 보게 됩니다. 陽子さんを殺した犯人をどうか捕まえてくださいラクダ男の正体は森下龍馬元警察官です。 아오야마에게 사건의 은폐를 지시했던 건 히라이테츠 씨, 아오야마가 거역할 수 없는 존재였는데요. 偉大すぎるおじだったらな。殺人が起きたことを知り隠蔽を指示した。それなら筋が通りますよ。お前明日から専従捜査班の応援に入れ。今の俺らにできるのは森下が柴崎陽子を殺した証拠を見つけ出して逮捕することだけだ。そうだろ。 갑작스러운 소식을 듣고 장례식에 온 시바사키. 한편 히마리는 가능한 빨리 결혼식을 올리고 싶어합니다. 병원에 입원해 있는 시바사키의 아내 미와코를 초대하고 싶었기 때문이었죠. 話さなきゃいけないことがあって。実はさ、うちの両親育ての親なんだよね。本当の親は僕が生まれてすぐに離婚した。実のお母様は死んだんだ、子供の頃に。森下龍馬45歳。現在は派遣社員として自動車部品工場に勤務。 유서 한 장만으로 모리시타를 체포할 수 없는 상황에서 카와스미는 안절부절할 수밖에 없었죠. 왜냐하면 유일한 목격자 대학생이 해외여행 중이었기 때문이었는데요. 半月前から東南アジアを一人で回ってるらしくて。ったくこんな大事な時によ 하지만 손을 놓고 기다릴 수는 없었고 모리시타의 지인들을 만나며 모리시타에 대해서 알아보기 시작합니다. 怪物ですよ、森下は。街で気に入った女の子を見つけるとそのまま黙って後をついていくんです。自分に見られていることを相手に感じさせて怯えている姿を見て楽しむんです。 1년 전 남자 앞에 나타난 모리시타. 불륜 사진을 들이밀며 돈을 요구했는데요. 大学辞めた後警察官になってな、いろんな技を覚えたよ。俺を脅すつもりか。少し融通してくれないか。金を渡した。他にもまだ何か家族の命が危ないと思ったんです。死んだ直後は肌にぬくもりがあってな、たまんねえぞ。この女性だと思います。奴に自供させりゃいい。もし落とせなかったらどうするんですか。落としてやるよ俺が。逮捕状が出るまでは自重してください。悪かったな、急に呼び出して。 그날 저녁 시바사키로부터 연락을 받고 식당에서 만나게 되는데요. ちょうど現場に居合わせたんだって。近くまで行ったんで立ち寄っただけなんですが 갑작스런 아오야마의 죽음에 수상한 점을 느낀 시바사키는 궁금한 점을 카와스미에게 물어보지만 카와스미는 시바사키가 이성을 잃을 수도 있기 때문에 이야기를 차마 할 수 없었습니다. 勘弁してください。勘弁ってことは認めるってことか。違いますよ。職務上知り得たことは伝えることはできない。それだけです。 아내 미와코 대신 피해자 모임에 처음으로 참가한 시와사키. 15년간 누구에게도 꺼낸 적 없는 자신의 감정을 드러냅니다. うちは娘の陽子を殺されました。辛いですし苦しいですし、それだけではないというか、娘の亡骸を前にして気づきました。本当の悲しみ、苦しみ、怒り。もし目の前に陽子を殺した犯人がいたら殺します。17歳と23歳の娘を亡くした母親の思い、皆さんよくお分かりだと思います。心はずたずたです。15年前からずっと血が流れてます。都を死なせるわけにはいきません。このまま行かせるわけにはいきません。おい、なんですぐ出ねえんだよ。お前との腐れ縁もついにこれまでだね。私に何かあればお前も破滅だぞ。 늦은 밤 모리시타를 감시하고 있는 야마다. 해외여행 중인 대학생이 드디어 귀국을 하게 되고 시바사키에게 의문의 전화가 한 통 걸려옵니다. 柴崎幸男さんですね。娘さんを殺した犯人まだ捕まってませんよね。証拠もちゃんとある。 그에게 그날 본 사람을 지목해달라고 합니다. あなたがアパートで目撃した男、この中にいるか見ていただけますか。 그날 보았던 얼굴을 선명하게 기억하고 있었던 대학생은 망설임 없이 모리시타를 지목하게 되고 この人で間違いないです。 그날 밤 영장이 나오게 됩니다. 何かありましたか、翔さん。 밤늦게 걸려온 시바사키의 전화. この前行きそびれたひまりちゃんの結婚式。まだ決まってないみたいなんですよ。ならいいんだ。いや、
美和子はそれまでに退院したいって。そうなんですか。じゃあおやすみなさい。 서로 돌아온 카와스미는 변사체가 히나타 공원 근처에서 발견됐다는 소식을 듣게 됩니다. 現場は日向公園の中です。ご苦労さん。状況は？ 바로 공원에 도착한 카와스미. 森下。 母場は約 범행 도구는 없어졌고 목격자도 없는 상황. 現場周辺の防犯カメラについては確認中です。川澄さん、柴崎さんと連絡取りましたか？考えすぎだ。 카와스미는 전화를 받지 않는 시바사키가 걱정되기 시작합니다. 留守電が入ってたの。美和子を頼むって。 딸 희마리 덕분에 집에 들어온 카와스미는 상처를 치료한 흔적을 발견합니다. やっぱり柴さんに何かあったんじゃ。柴さんの行方がわからない。柴崎さんを疑ってるのか？いや違う、そうじゃない。柴さんは決して復讐心で動くような人じゃない。それぐらいわかるだろう。証拠をもとに考えると言ってるんだ。俺やお前がどう思うかは関係ない。 모리시타를 죽인 범인을 찾기 위한 수사가 시작이 되고 현장에 남아있던 족적과 혈흔을 통해 범인을 특정하기 시작합니다. 2種類の DNA 型が検出されました。星が犯行時に怪我を負ったものとみられます。今朝方より森下拓のガサを実施。パソコンのデータから陽子さんの殺害直後とみられる画像を発見しました。 주변을 돌며 탐문 수사를 이어가던 중 사건 당일 수상한 사람을 봤다는 증언을 얻게 되는데요. 見たんです、事件の夜。男の姿が見えて。行ったり来たりあの家の前をうろうろしてたから。若い人でしたよ。20代か30前後かな。 생각했던 시와사키가 아니라 마운틴 파카를 입은 젊은 남성. まず公園から北へ 100m ほどの映像です。死亡推定時刻の直後です。はい、ここです。 한편 CCTV에는 피 묻은 칼을 쥐고 있는 시바사키의 모습이 찍혔고 あなた。柴崎係長の下におりました。話してください。 가택 수사를 하기 위해서 병원에 입원 중인 미와코를 찾아온 카와스미. ご自宅の捜索をさせていただきますので、それを。 허락을 받은 경찰들은 집안 구석구석을 수사하죠. 午後4時30分捜索を始めます。では会場お願いします。はい。 시바사키로부터 연락이 오는데요. もしもし、柴さん。美和子に伝えてほしいことがある。すまなかったと伝えてくれ。どこにいるんですか？柴さん！出てきてください。もう少しだけ待ってくれ。柴さん！ 洗面所から出た血液反応と現場に残された A 型の血液と一致しました。柴さんを緊急手配するしかないだろう。 순간 뇌리를 스쳐가는 생각. 白井哲司。まだ復讐が終わっていない。森下のパソコンから見過ごせないデータが見つかりました。お誕生日おめでとう。私の保護？わからんな。なぜ私が柴崎に狙われなきゃならない。 자신의 부정을 발견한 모리시타의 협박. あなたが現役時代捜査費を不正流用するために記された裏帳簿。 모리시타의 꼭두각시 노릇을 해왔던 시라이 테츠씨. これを握られていたから20年以上にわたって森下をかばってきた。今すぐここから出てけ。 경찰들의 경계를 뚫고 파티장에 침투하는 시바사키. 柴崎。頼む。許してくれ。もういいだろう。そんなやつ殺しても誰も喜ばない。柴さん！ 결국 한 발 맞고 나서 시바사키는 체포를 당하게 됩니다. 逮捕します。殺人未遂で現行犯逮捕。家族と食事中だった70代男性が襲われる事件がありました。取ります。 구금을 당한 시바사키. 미와코는 시바사키가 살인을 한 건 자신의 탓이라고 의미를 알 수 없는 말을 늘어놓죠. 森下っていう人を殺したのはあの人で間違いないのね。あの人を殺人犯にしたのは私です。私のせいでこんなことになってしまって。 야마다의 양부모를 만나는 날 다시 날짜를 잡자고 하는데요. 僕には柴崎さんの気持ちがよくわかる。僕を産んだ実の母親は殺されたんだ。母親の死んだ顔が頭から離れない。何をしていても母親にも過失があったとされて執行猶予がついた。とにかく今日はやめにしよう。電話してくるね。 체포되고 일주일의 시간이 흘렀지만 한마디의 말도 하지 않은 시바사키.
留置場にいる間も一切口を開かないそうだ。だったら明日から取り調べ官をやってみろ。4番さん調べです。 결국 카와스미가 취조를 맡게 되는데요. 体調はいかがですか？ちゃんと眠れていますか？宮子さんのこと気になりませんか？では始めます。自分が不利になることは答えなくても構いません。公園での殺人に絞ってお話を伺いますが、日向公園で殺された森下龍馬。 카와스미는 시바사키가 자백을 해서 죄가 경감되길 바라는 마음으로 몰아붙이는데요. この男に対して強い殺意を持っていた。 카와스미가 취조를 해도 아무런 대답도 하지 않는 시바사키. 現場で発見された血痕です。森下龍馬を殺害したのはあなたですね。なぜそんなバカなことをしたんですか？それは君の負けだ。暴力に暴力で返せばどんな事情があろうと負け。警察にパクられた俺にあなたが言った言葉です。どうして？ 결국 아무런 대답도 듣지 못하고 첫 번째 취조가 끝이 납니다. 은퇴한 과수의 선배로부터 시바사키에 관한 정보 제공이 있어 직접 찾아가 봅니다. 妙な電話がかかってきたんだ。血液が別人のものと鑑定される場合はあるか。13年前から採用された最新の鑑定方法でしたらまず間違いは起こりません。夜中に妙な電話だと思ったけど気になってな。なぜ DNA 型鑑定のことを確かめる必要があったのか。凶器を持ち去ったのも監目しているのもその誰かをかばおうとしているため。単独犯って決めつけは落とし穴になりませんかね。背を丸めた感じで中はスーツだったかも。 현장을 돌아보던 카와스미. 목격자의 증언에 부합하는 인물을 발견하는데 야마다였죠. 見落としたことがある気がしてな。柴崎さんが黙り続けてるのはやはりおかしいですよね。僕も今日は黒いマウンテンパーカーの男ですし。今病院から連絡がありました。 미와코가 발작을 일으켜 혼수 상태에 빠지게 되는 상황에서도 시바사키는 한마디 말도 하지 않고 침묵을 유지합니다. 柴さん黙秘してるんだよね。らしくないよね。今日も引き続き森下が殺された夜のことについて伺います。不審な男を見たという証言があります。あなたには実は共犯者がいて犯行の前に連絡を取り合ったんじゃないですか。あなたはその誰かをかばっている。監目を貫いて一人で罪を背負おうとしている。 계속해서 침묵을 유지하는 시바사키에게 미와코를 두 번 다시 못 만나도 괜찮냐고 몰아붙여 봅니다. 宮子さんを一人で死なせてしまっていいんですか。 하지만 끝내 한마디도 하지 않는 시바사키. 見つけてしまったかもしれません。陽子さんには事件当時恋人がいたという情報がありました。 사건 당시 연인이었던 건 재수사를 감행한 카지노였죠. の夜のアリバイを言え。お前は陽子ちゃんの恋人だった。そうだろう。答えろカジノ。何を隠してんだ。15年ぶりだよ。笑顔も声も忘れてしまうところだった。名乗れるほどの関係ではなかったんだ。彼女とは年齢が離れていた。大切に思えばこそ踏み込めなかった。ストーカーのことも当時は気づけなかった。俺は漏らしてない。アリバイも証明できる。ならどうして柴さんは黙ってんだよ。犯人を殺そうなんて思ったことはない。だったらお前が執着してきたのはなぜだ。愛しているからだ。彼女のことを愛し続けてきたからだ。こうして自分が会うのはこれで最後になるかもしれません。この15年あなたを支えてきたものは何ですか。 마지막 취조까지 끝이 났지만 입도 뻥끗하지 않은 시바사키. このまま静かに幕引きか。気になっていたことがあるんです。昔人身事故を起こしていませんか。木瀬五郎さんの娘さんが23年前の事故で亡くなった被害者なんです。事故ではなく殺人だっておっしゃって。お孫さんが一人葬儀では立派に喪主を務められて。 놀랍게도 사망한 여자의 아들은 야마다였죠. はじめまして、山田太です。 충격적인 소식에 절망하는 카와스미. 타에코에게 전화를 걸어 두 사람이 어떻게 알게 된 건지 물어봅니다. 骨髄バンクのボランティア。高校生の時から支援団体のお手伝いしてるの。そこに山田さんも入ってきてお互い警察官だってこと知って。 그날 저녁 카와스미는 야마다를 현장으로 불러냅니다. あの夜も街灯の光で顔が一瞬見えたんです。 야마다는 히마리를 찾아갑니다. どうしても今夜のうちに会っておきたかった。自分には柴崎さんの気持ちがわかるって言ったけど、僕
僕はあの人のようにはならない。ひまりから離れるようなことは絶対にしない。あの人みたいになんて言わないで。なんかわかんないけどよほどの事情があったんだよ。柴さんだってきっと同じだと思う。 오랜만에 마루에게 산책을 시켜주려고 시바사키의 집에 찾아온 히마리. 마루가 옆집 텃밭을 파기 시작합니다. 발견된 핸드폰과 피가 묻은 칼. 2軒隣のばあさん最近足腰弱ってこの畑の面倒まで俺が見る羽目になった。お手柄だったな。 카와스미는 야마다를 의심하고 있다고 솔직하게 히마리에게 말을 합니다. 山田さんが共犯者だってこと？まだそこまでは分からない。若菜ちゃんが亡くなった後、宮子さんと一緒に登録してドナーにもなってる。森下と柴さん以外の血液が見つかったら、そいつが真犯人の可能性もある。最低だよ。お父さん最低だよ。 하지만 칼에서 나온 건 두 사람의 DNA뿐. 골수식을 통해서도 같은 DNA로 판별될 수도 있다는 정보를 얻게 됩니다. その患者の DNA 型はドナーと同じものに変化するんです。私決めたよ。山田さんがどんな人でも受け入れる。実は彼高校生の時に白血病になってるの。事件の真相をちゃんと明らかにして。 진솔한 이야기를 하기 위해 야마다의 집을 찾아가는 카와스미. 今日は警察官として来たんじゃない。森下を殺したのはお前なのか。お前のドナーは柴さんだったんじゃないのか。正直に話してくれ。違います。ならどうしてあの晩。 과거의 이야기를 꺼내는 야마다. ただいま。 모리시타는 야마다의 엄마를 스토킹했었고 見ないの？いい加減にしてください。警察呼びますよ。 모리시타는 자신의 마음을 받아주지 않는 엄마를 무참하게 살해했던 것이었죠. 이미 시라이테츠 씨의 부정에 관한 정보를 손에 넣었던 모리시타. 시라이의 힘을 이용해 집행유예로 풀려날 수 있었던 것이었죠. 母の死んだ顔が離れない。気づいたら森下の家の前にいるんです。いつかあいつを殺そう。 사건 당일도 모리시타의 집을 서성이던 야마다. 公園で人の争うような声を聞いたんです。 달려가 보니 시바사키가 모리시타를 죽이는 걸 봤다고 털어놓죠. 怖かったんです。なぜその場に居合わせたのか説明すれば知られてしまう。知られてしまうのが怖かった。僕のドナーは祖父です。これが証明する書類です。 혼수 상태에서 돌아온 미와코. 会いに行かなきゃ。あの人は犯人じゃない。犯人じゃない。 미와코의 부름에 병원을 찾은 카와스미. 伝えてもらいたいのは15年前の事件のこと。森下という男は陽子を殺した犯人じゃない。 미와코의 이야기를 들은 카와스미 가족들은 어리빠진 표정입니다. 俺から伝える。 그렇게 다시 취조를 시작하는 카와스미. 奥さん意識戻ったそうです。 과연 사건의 숨겨진 진상은 무엇일까요? この事件の真相がようやく見えてきました。これまでは復讐のために待ち伏せたと思われていました。 시바사키를 공원으로 불러낸 건 모리시타였죠. 森下に呼び出されてあの公園へと向かったんです。来てくれましたね。では森下は一体何のためわざわざあなたを。森下が盗撮した画像や動画、その中にある音声ファイルを発見しました。誰かいるの？この音声は柴崎陽子さんのアパートの部屋で撮られた。当時森下は陽子さんにつきまとっていた。部屋に盗聴器まで仕掛けていたんです。続きを再生します。 놀랍게도 녹음 속 목소리는 차녀 와카나의 목소리였는데요. なぜあなたを呼び出したのか。この声であなたを脅迫するためだった。これを聞け。俺は見たんだ。ヘラから飛び出してくるのを。 당시 손을 다쳤던 와카나. そんなバカな話誰が信じる。 제 감정을 하면 지금의 기술력으론 판별이 가능했기에 협박을 했던 것이었죠. そうすればこれまで通り秘密にしてやる。これで傷害罪もだ。ダメだ。 정당방위로 모리시타를 죽게 만들었던 시바사키. 카와스미에게 털어놓기 위해 전화를 걸었던 시바사키는 모리시타의 말이 떠올라 이야기를 돌렸던 것이었죠. 現場で見つかった血液は全て陽子さんのものとされました。部屋の外に残された血液まで全て DNA 型の似たものの血液が混じっている可能性がある。15年前の証拠品を誰かが一時的に持ち出した形跡がありました。
先ほど公園で森下の遺体が発見されました。外部機関での再鑑定には時間がかかります。私が科捜研に依頼した血液の DNA 型鑑定の結果です。재감정 결과 칼에서 와카나의 혈액이 검출되고 말았던 것이었죠. 間違いないんだな。それからただひたすら真実を隠すことだけを考えた。病床にいる宮子さんにだけは知られたくなかった。これ以上宮子さんを絶望させてはいけないと考えた。だからあなたは今もこうして完全黙秘を続けている。このまま行かせてくれ。 딸의 복수를 한 아빠로 남길 원했던 시바사키. それでいいじゃないか。 미와코가 죽는 날까지 침묵을 유지할 생각이었죠. すみこの通りだ。頼む。まだわかりませんか。知ってたんです、宮子さんは。亡くなる直前の若菜ちゃんから。 연애 문제로 풀이 죽어 있는 요코의 기분을 풀어주기 위해 연락 없이 집에 찾아간 와카나. おしゃべりでもして励ますつもりだった。 언니를 놀래켜주려고 몰래 숨게 되는데 誰かいるの？ 어이없는 사고로 언니를 죽게 만들었던 와카나. 逃げなさい。お姉ちゃん、お姉ちゃん、お姉ちゃん。誰にも言っちゃダメ。 결국 죽기 전에 모든 걸 엄마인 미와코에게 털어놨었지만 自分は罰を受けて死ぬんだって安心して母さん必ず伝えるから。 차마 이 사실을 털어놓을 수 없었고 家族を守るためよ守りたかった。 사실이 알려지면 가족이 붕괴될 수도 있다는 생각뿐이었죠. 陽子で若菜はチーズケーキ。いやー久しぶりだ。私が黙っていたからこんなことになってしまった。だから真実を伝えてほしい。 모든 사실을 알게 된 시바사키는 허탈하면서도 좀 더 딸들에게 친근한 아빠였어야 했다며 자책을 하는데요. 事件のことを言えなかったのは俺のせいだ。俺が父親ではなく犯人を刑事の顔しか見せなかったからだ。 병원으로 달려간 시바사키. 行かないでくれ宮子。すまなかったな。許してくれ宮子。 혼자 괴로웠은 미와코를 안아줍니다. 결국 시바사키는 무죄 판결을 받게 되고 大きな拍手でお迎えください。 미뤄졌던 야마다와 히마리의 결혼식이 열리는데요. 二人で幸せになろうと思います。おめでとう。ありがとうございます。幸せにな。はい。柴さん。すみ。庭と畑またやりましょうよ。そうだな。 열심히 텃밭을 일구는 시바사키. 오랜만에 데이트를 하는 카와스미와 타이코. お前から言いたかったことがあるんだ。あれ二人で乗らないか。 관람차를 타러 가는 모습을 비추며 이야기는 끝이 납니다. 계속해서 추리를 해가며 보는 재미가 있었던 양날의 도끼. 반전의 결말은 너무 허무했는데요. 30년 전 자신을 올바른 길로 인도했던 은인이 범죄자로 자신 앞에 선다면 어떤 기분일까요? 사건의 진실을 알게 되면 충격을 받고 괴로워할 아내를 위해 기꺼이 범죄자가 되기를 선택했던 로맨스남 시바사키. 알아주는 연기파 배우 이우라 아라타와 시바타 쿄헤이. 두 사람의 연기만으로도 볼 가치가 있는 드라마 양날의 도끼. 끝까지 시청해주셔서 감사합니다.